プロレスリング柴田の参上。さあ、ただいま愛媛プロレスの道場にやってきております。室温はなんと現在40度を超えております。まさに熱帯雨林灼熱のアマゾン状態であります。この状況下でプロレスの試合が果たしてできるんでありましょうか。なお、この試合はノーウォーターデスマッチ、ノーウォーターデスマッチで行われます。唯一許される水分補給は塩ビタミンゼリー、現場の相棒のみとなっております。それでは参りましょう。ただいまより現場の相棒プレゼンツ、苦島柴田組 VS 愛媛プロレス伊勢志三太郎内陣の早田組タグマッチ無制限一本勝負を行います。まずは青コーナー苦島柴田組入場です。投げてくるぜよ。
ぴったり現場内も最高です。誰の動画だ。怖いよ。はい、そんな感じで、皆さんに久々のですねプロレスの動画を見て、もらったんですけども、今回この動画を作ることになったのが現場の相棒、現場の相棒っていう熱中症対策ゼリー、から。まあお話をいただきまして、まあぜひちょっとプロレスの動画で、この商品をアピールしてくれっていうことで、まあいった、試合をさせていただきました。でこの度なんですけども、その現場の相棒さんと柴田の、まあ、コラボ企画っていうことで動画を出すだけじゃなくて、じゃん、商品としてですね、この度柴田の相棒っていう、まあその、まあ、パッケージを作ってですね、でこういった状態で、まあこれをこう販売することになりました。はい、これあの熱中症対策にぜひ、普通に味も美味しいんでね、もしよかったら皆さん買ってください。早速なんですけどね、食べてみましょうか。これが一応ゼリーなんだけども、こんな感じでね、冷凍庫でね凍らしてね、アイスみたいな感じにして食べることもできるね。凍らすとこんな感じです。ニューッと出て、うんうん、しょっぱくてね、酸っぱくてね、美味しいですよ。何本もいけちゃう。例えばそうね、部活でさ、まあちょっと休憩する、まあこの給水の時間にさ、冷やしたさ現場の相棒、柴田の相棒を置いといて、で水と一緒にこうね、これちょっと飲んでみたりとか、工事現場とかでもね、ちょっとしんどいな、暑いなっていう時にこうすぐねチュルッといけるんでいいと思いますよ。うん、あの普通にね、思ったのはね、子供がいる親御さんはね、子供のおやつにね、ほんまいいと思う。子供こういうの好きでしょ。俺も小学生の頃、おふくろがよく買ってきたんだけど、あのさ、あんずのさ、ちょうどこういうパッケージのさ、あんずの、なんて言うんだろう、ゼリーというか、凍らして食べるやつ。あれよくおふくろが買ってきてね、冷凍庫に入ったからさ、よく小学校の頃食べたんだけど、なんかあれにすごい似てる感じでね、おやつにもちょうどいいんだよね。うん、うん、もう食べやすね、止まらなくなるっていう感じで、本当に美味しいです。うん、11種類のビタミンたっぷり。皆さんぜひ熱中症対策に柴田の相棒買ってください。はい、こんな感じで久々の柴田のプロレス動画でした。友達も明日は切らずにいられない。